皆さんこんにちは。船橋紅葉をこれからご紹介したいと思います。では行ってみましょう。まず正面に見えるのがリハビリ室になります。こちらでは医師の指示によるリハビリをそれぞれ皆さんに20分セラピストがついてやらせていただいています。お体に合わせたリハビリになりますので、平行棒を使っての歩行訓練や階段昇降訓練、あとは関節の可動域訓練など、その方に合ったリハビリをご提供させていただいております。あ、いいじゃん。ね、頑張ってますもんね、リハビリね。頑張ってんのこちらです。厳しくないですか。それではまず2階をご案内したいと思います。お疲れ様です。こちらが2階のフロアになります。こちらがデイルームですが、基本的にはこちらのデイルームの方で、お食事、フロアでのリハビリ、レクリエーションをやっていただいております。基本はこちらのフロアで皆さんご生活をしていただいております。2階は広いです。お部屋をご紹介したいと思います。こちらが2階の個室になります。どうぞ。備え付けのチェストと消灯台、それからベッドがあります。個室には洗面台とお手洗いもございます。続いて4人部屋をご紹介したいと思います。どうぞ。4人部屋ですのでベッドが4台設置されています。一つ一つパーテーションで間仕切りをされておりますので、それぞれのお部屋、プライベート空間もこちらの方で作らせていただいております。備え付けのものは個室と同様ですが、4人部屋にはおトイレはございません。共同のトイレを使っていただいております。続いて3階をご案内したいと思います。では行きます。はい、続いて3階になります。3階も2階と同様作りは一緒ですので、こちらのデイルームで皆さん、生活をしていただいております。お部屋も個室と先ほどの4人部屋がございますので、お部屋は先ほどの2階の方を参照していただけると幸いです。ただいま同県の生活リハビリをやっている最中です。基本は車椅子に乗っていただいてますが、トイレの場面ですとかそういった時には歩行をしていただいて、生活リハビリとして、やっていただいております。はい、いかがでしたでしょうか。以上で船橋紅葉の施設紹介動画を終わりにしたいと思います。ありがとうございました。